します。ご注意ください。次は J マーク武蔵小杉に行きます。JR 東日本をご利用いただきありがとうございます。この列車は北の鉄道新新宿です。次は武蔵小杉です。The final train for 新宿、the destination is 武蔵小杉 JR 15。本日は日本をご利用いただきありがとうございます。これからの電車は新宿です。大阪武蔵小杉、西大阪、恵比寿、渋谷、新宿の電車があります。これからお車の安全をおしてください。じゃあ、
前面展望